皆さんこんにちは。今回はプリセットパーカー装飾セットの使い方です。名前の通りプリセットの方のパーカーをベースにしますのでお間違いなく。選ぶのはグレーのパーカーですが、すでにレイヤーのセットアップが済んでいますのでそちらを開きます。まず一番下はそのままグレーのパーカーが置かれます。描画モードも通常で上に積んでいくレイヤーの基礎になります。その上の3つはグレーのパーカーを複製したものですが、描画モードを上山に変更します。ざっくり言うと、そのさらに上に乗る彩色用レイヤーのための下地作りをしています。彩色用レイヤーも元のパーカー画像の複製で、透明度を保護したら描画モードをオーバーレイに変更します。すでに濃い茶色をベタ塗りしてありますが、この時点でパーカーには素直に色をのせられるようになりました。次が今回のアイテムです。これもグレースケールのベース画像と彩色用の2レイヤーで構成され、模様部分のピクセルのみパーカー画像を上塗りする形になります。彩色用レイヤーの方は先ほどと同じように透明度を保護し、描画モードをオーバーレイに変更します。これでパーカー自体と模様の領域を別々の色で飾ることができるようになりました。今回のアイテムとは関係ありませんが、一番上のレイヤーにシンプルなデザインを足してみました。胸や背中の空いている部分に何か適当な絵を入れると、なんとなくそれっぽくなりますのでお試しください。さて、ベースにするパーカーが濃いめの色ならこのままでもいいのですが、淡い色のパーカーにしたい場合にはほんの少しだけ調整が必要になります。実は彫山の重ねがけで彩色用の下地を作った弊害により、影の部分の粗が目立つようになってしまっているのですが、そこをなるべく簡単な方法で解決しましょうというお話です。その前に、画像自体に入っている影とシェーダーが入れる影の見分けがつきにくいので、シェーダーの方の影を一時的にオフにしておきましょう。具体的には影を含むグレースケール全体の状態を見ながら、彫山レイヤーの一つでアルファブレンドを併用します。彫山の入り方を若干軽くすることで全体の明度を上げるわけです。さらにオーバーレイの計算の仕組みも手伝って、うっすら濁り気味に入っていた影のピクセルが減り、パレットで選んだ淡い色により馴染むようになるのですが、実際にはスライダーを動かすだけですからとても簡単です。彩色の仕組み上、今度はパレットで選んだ色よりも明るい色になってしまいますが、時間をかけずにそこそこの結果が出ますから、とりあえずはこの方法でいいかなと思います。せっかくなので他のアイテムの色も変更してみます。やっていることは全く同じで、すべてオーバーレイの塗り絵です。模様の種類や入れ方は少しずつ増やす予定ですので、たまにアイテムのページを覗いてみてください。それではご視聴ありがとうございました。